オルビアスライドショープロへようこそ。オルビアスライドショープロはですね、スライドショーをあなたのワードプレスへ設置することができると、一元的にですね、いくつでもスライドショーを作成し、それをですね、ショートコードでお好きな場所、投稿記事、固定ページのですね、お好きな場所にショートコードを貼り付けるだけで簡単に表示させることができると。そしていつでもですね、それを編集、もしくは不要になったスライドショーを削除することができると。一般的にですね、スライドショーっていうとですね、ただ綺麗な写真が入れ替わる、その程度にしか、まあ、認知されていないと思うんですけれども、まあ、英語圏ではですね、より戦略的、よりですね、訪問者を巻き込むと、そういったデバイスとしてですね、スライドショーを活用しております。実物はですね、この後お見せしますけれども、ご覧いただいている今画面がですね、オルビアスライドショーのダッシュボードになります。もうすでに2つですね、デモで作っているんですけれども、非常にですね、数多くのですね、カスタマイゼーションができると、もうあなたのですね、考えたよう、思ったようなですね、スライドショーを作ることができるよと、まあ、いろいろ機能があります。これらの機能はですね、まあ、ビデオを埋め込んだ PDF の中にですね、70ページに及ぶですね、テキストドキュメンテーションプラスそのビデオ、それによってですね、詳しくですね、各項目のですね、設定方法なども説明しております。さらにですね、統計値情報で、まあ、さまざまな、まあ、内容をですね、リアルタイムで数値化することができると、こういった、まあ、機能もあります。そしてですね、ちょっと見ていただきたいんですけれども、これ記事の一覧、まあ、テストという記事があるんですけれども、まあ、現在何もありません。まあ、ビジュアルモードでですね、見ていただいて、こちら緑色になるんですけれども、インサートスライドショー、スライドショーの挿入というボタンがあります。こちらをクリックします。はい、そうするとポップアップでですね、スライドショーを選ぶ、まあ、選択肢がこちらプルダウンメニューで表示されます。まあ、例えばデモの2番だよと。そして左下の青いボタンですね、インサートスライドショー、スライドショーを挿入する、こちらのボタンをクリックすると、そうするとですね、このようにショートコードが自動的に入ります。そして、まあ、更新、そしてフロントエンドからちょっと見ていただきたいんですけれども、まあ、これデモ目的でちゃちゃっと作ったので、まあ、デザイン的にはあまりクールではないと思うんですけれども、例えばですね、この写真、この写真、この現状で表示される写真と、あと拡大した時に表示される写真と、まあ、こちらビデオを設置することもできます。そして、まあ、一応こちらはですね、まあ、デモボックスだよということで、これはデモボックスの概要だよって、まあ、こちら文章を入力することができます。そしてですね、こちらプラスのボタンをクリックするとですね、このように個別の、まあ、ページへリダイレクトされると。そしてここでより詳しくさまざまな、まあ、内容が表示されてくるよと。そしてですね、ちょっと戻ってみましょう。はい、フッターなんですけれども、こちらですね、まあ、ボタンをクリックするとですね、さまざまなソーシャルメディアへ、シェアすることもできるよと。このようにですね、一つ一つのスライドボックスの中にですね、あなたの、まあ、言ってみればセールスレターに近いもの、訪問者をぐいぐいっとですね、巻き込んでですね、興味のあるものにより進化した情報を、詳しい情報を提示すると。そしてそこからですね、まあ、売り上げにつながるアクションを起こさせていくと。このようにですね、まあ、一般的に皆さんが想像するスライドショーとはちょっと違うんですけれども、より戦略的、ただ鑑賞用でというのではなくですね、実際に訪問者を巻き込むデバイスとしての役割を担っていくと。こういったものをですね、もう簡単に作成することができますし、上級者の方にとってはですね、もう膨大なカスタマイゼーションの項目がありますので、もうあなたの思うようなものを簡単に、まあ、作ることができると、そういった内容になっています。ぜひですね、あなたもですね、オルビアスライドショープロを手に入れてください。ありがとうございました。